今や日本の交通の大動脈といわれる東海道新幹線、1日300本以上の列車、そして約50万人が利用するなくてはならないものに。なんといっても誇れるのが大阪、名古屋、東京と大都市を3つ押さえ、時速300キロのスピードと時間の正確さだ。それを陰で支えるのはある鉄道員であった。勤続20年市川清隆、彼は今日も東京行きの新幹線のぞみ号に乗っていた。真剣な眼差しの彼に今一体何を考えているのか尋ねてみた。はい、あ、今ですか？何にもしてないですね。何もしない、それこそが安全の証なのかもしれない。そして彼の口から思いもよらぬ言葉が放たれた。あの、さっき名古屋出たじゃないですか。で、新横着くまで1時間半こんな感じですね。何も起こらない。そんな時、彼の元に一本の電達が入った。見ない、鉄道員は勤勉だ。少しすると彼は束の間の休憩を取っていた。何を食べているのか聞いてみると、スケロク弁当です。鉄道員は飾らない。ここで彼は苦労話を打ち明けてくれた。今日まで無事故で来てますね。何もなかった。私たちは何か起きることを信じて待った。しかし何も起きることはなかった。彼らにとって、いや私たちにとって、それが一番なのだ。最後に彼に鉄道とは何か尋ねてみた。鉄道ですか？まだわかんないっすね。何も起きない。あ、ご苦労さんでした。